観測史上最も暑い夏がやってくる。毎年のようにニュースで繰り返されるこの言葉に、どこか見慣れ、聞き飽きてしまってはいないでしょうか。かつては稀だった35度以上の猛暑日はもはや日常。気象庁はついに気温40度以上を指す新たな公式用語、酷暑日の追加を発表せざるを得なくなりました。くしくも記録的な暑さになることが予想されている2026年の夏。その引き金を引こうとしているのが、南米ペルー沖で牙を剥くスーパーエルニーニョです。2023年にも発生し、日本のみならず世界各地で異常気象が発生したことは記憶に新しいでしょう。本来なら日本を冷夏にするはずのエルニーニョは、なぜ地球を大沸騰させる最悪の怪物へと姿を変えてしまったのか。私たちはすでに引き返せない臨界点に立っているのかもしれません。今回はスーパーエルニーニョがもたらす日本大沸騰の革新へ皆様をお連れいたします。2026年、通常のエルニーニョをはるかに凌駕する怪物、スーパーエルニーニョの脅威に直面しています。そもそもエルニーニョとは、太平洋の赤道付近の東側、南米ペルー沖から日付変更線付近にかけての海水温が平年より 0.5 度以上高い状態が半年から1年以上続く現象を指します。通常この海域では東から西に向かって吹く貿易風によって暖かい海水がインドネシア側に押し寄せられています。しかし、インドネシア付近の積乱雲の発生が一時的に減るなどして、貿易風が弱まると、西側に溜まっていた熱い海水の塊が東へと一気に流れ出します。これがエルニーニョ現象です。一方、エルニーニョが収束すると、今度はペルー沖の海水温が 0.5 度以上低くなるラニーニャ現象が起こります。ラニーニャは貿易風が異常に強くなることで発生します。通常であればこのラニーニャが救世主となり、海に溜まった余分な熱はリセットされ、地球を一旦クールダウンさせてくれます。エルニーニョとラニーニャは数年おきに交互に発生し、地球の気候システムを保ってきました。では、今回の本題であるスーパーエルニーニョと通常のエルニーニョとで何が違うのかというと、熱の規模がまるで異なります。エルニーニョは海水温が平年より 0.5 度高い状態でしたが、スーパーエルニーニョと呼ばれるものはその基準をはるかに超え、平年より2度以上高い状態を指します。たった 1.5 度の違いと思うかもしれません。しかし、赤道付近の海水域一帯が平年より2度以上も高くなるということは、地球全体のエネルギーバランスが崩壊することを意味します。まるでバグのような海の異変。決して机上の空論ではありません。NASA や ESA が運用する最新鋭の海洋観測衛星センチネル6や JSON3 が事実をはっきりと捉えています。海水は温まると膨張します。これらの衛星データは
太平洋の真ん中が不気味に盛り上がっている様子をリアルタイムで映し出し、無言の警告を発信し続けています。観測史上最大級の熱の塊が私たちの夏をどう変えてしまうのか。気象庁の統計では、エルニーニョが発生する年は冷夏・長雨になりやすいとされてきました。では、なぜ今年の日本の夏は猛暑が予想されているのか。通常エルニーニョが起きると、日本の南にある太平洋高気圧のパワーが弱まります。夏をもたらす高気圧が日本をすっぽり覆うことができず、代わりに冷たく湿った空気が流れ込んでくるため、太陽が出ない涼しい夏になる。これがかつてのメカニズムでした。しかしその常識はもはや通用しません。近年のスーパーエルニーニョにより、日本の夏は冷夏どころか逃げ場のない灼熱列島へと変貌しているのです。一体地球で何が起きているのでしょうか。理由は大きく2つあります。1つ目は地球温暖化による気温ベースの底上げです。世界的な温暖化によって地球全体の気温と海水温のベース自体が昔より圧倒的に高くなっています。そのためエルニーニョにより太平洋高気圧が弱まり、冷たい空気が流れ込もうとしても、その空気自体がすでに昔ほど冷たくありません。それどころか温暖化の影響が強く、冷夏の涼しさを完全にかき消してしまいます。そして2つ目がダブル高気圧の蓋です。スーパーエルニーニョによって赤道付近の海水温が変わると、日本の上空で気流のうねりが発生します。これが引き金となり、下層にある太平洋高気圧の上にユーラシア大陸から張り出してきたチベット高気圧が覆いかぶさるという異常事態が引き起こされます。地上から1万メートル以上上空まで2つの巨大な高気圧が二段重ねの蓋のように日本列島をがっちりと閉じ込めるのです。この状態になると、日本の上空では強烈な下降気流が発生し、雲が一切作られなくなります。遮るものがなく、強烈な太陽光が容赦なく地表に降り注ぎ、さらに高気圧に蓋をされ、熱が逃げ場を失います。かつて日本の涼しさをもたらしていたはずのエルニーニョは、温暖化という最悪の相棒と手を組んだことで、日本に酷暑をもたらす怪物へと改悪アップデートされてしまいました。では世界に目を向けてみると、スーパーエルニーニョは過去にどんな爪痕を残してきたのでしょうか。そこには世界を震撼させた恐るべき光景が広がっていました。2026年夏のスーパーエルニーニョを恐れている理由は、過去に地球を襲った記憶があまりにも強烈だったからです。近代的な気象観測が始まって以来、世界を震撼させ、常識を書き換えてきた怪物たちの足跡を見ていきましょう。今から半世紀以上前、1972年から1973年にかけてのことです。ペルーの漁師たちが経験する数年に一度のちょっとした海水温の上昇程度に思われていた現象が初めて牙を剥きました。この年、ペルー沖が一変、
世界屈指の漁獲量を誇っていたカタクチイワシが海の生態系が崩壊したことで一夜にして完全に消え去ってしまったのです。当時カタクチイワシは家畜の極上な餌として世界中に輸出されていました。それが突然取れなくなったことで世界中で家畜の餌が不足。結果として大豆や小麦などの穀物価格が爆発的に跳ね上がり、地球規模の食糧危機を引き起こしたのです。スーパーエルニーニョは地球の裏側の食卓まで狂わす怪物だ。人類がその恐ろしさに初めて気づき、絶望した歴史的な出来事でした。この年を皮切りに地球の気候バランスは周期的に崩壊していくことになります。次に1982年から1983年にかけて、これまで人類が経験したことのない規模で発生したスーパーエルニーニョです。この時、地球の気候バランスは完全に崩壊しました。本来なら緑豊かなオーストラリアが記録的な大干ばつに襲われ、大規模な山火事が発生。一方で普段は乾燥しているペルーの砂漠地帯には濁流と化すほどの記録的な大雨が降りました。世界中にスーパーエルニーニョイコール地球規模の災害という恐怖を植え付けたのでした。3回目は1997年から1998年にかけて、前回の規模をさらに上回り、20世紀最強の怪物と称されました。この時、特に甚大な被害を受けたのがインドネシア。猛烈な干ばつによって大規模な森林火災が発生しました。数ヶ月にわたって東南アジア一帯が有害な煙で覆われ、経済損失は数兆円に到達。この年は日本でも記録的な冷夏と長雨に見舞われ、農業を中心に大きな打撃を受けています。4回目は2015年から2016年にかけて、海外メディアからゴジラエルニーニョと恐れられた今世紀最大級の発生です。この時代になると地球温暖化がすでに牙を剥き始めていました。温まりきった地球の熱とエルニーニョが最悪の化学反応を起こし、世界各地で史上最高気温を次々と更新。さらに異常な海水温の上昇によって世界中の美しいサンゴ礁がかつてない規模で発火するという海洋生態系の崩壊を引き起こしました。世界を震撼させたスーパーエルニーニョの歴史を振り返ると、ある共通の法則が見えてきます。どれも10年から15年という長い周期で発生していたのです。次はまた10年以上先だろう。誰もがそう信じて疑わなかった。2023年を迎えるまでは、記憶に新しい2023年、ペルー沖の海面水温は再び2度を超え、観測史上5回目となるスーパーエルニーニョが世界を襲いました。日本中が息苦しいほどの猛暑に包まれたあの年です。このスーパーエルニーニョはこれまでとは決定的に違ったのです。今までの常識が通用しないと世界中が震撼。異常気象の主因がスーパーエルニーニョなのか地球温暖化なのか、もはや区別がつかない。過去の4回は基本的にはスーパーエルニーニョが原因で世界の気候を狂わせてきました。
しかし2023年はペルー沖以外にも大西洋やインド洋、果ては北極圏まで地球上のすべての海が同時に大沸騰を起こすという原因不明の異常事態が発生したのです。スーパーエルニーニョが世界を熱くしたのではなく、地球温暖化という巨大なモンスターがエルニーニョすらも飲み込んで地球全体で暴れ狂った。2023年のスーパーエルニーニョによって地球の気候システムは完全に狂わされてしまいました。地球上のすべてが温まりきったという状態のまま、2026年へと最悪の形でつながっていくことになります。私たちが直面している事態は気候システムの崩壊。ほんの数年前、記録的な猛暑を引き起こしたスーパーエルニーニョを経験したばかりです。地球システムを冷却する暇もなく、わずか2年で再びスーパーエルニーニョが目覚めようとしているのです。観測史上前例のない最短での再来。実は2023年のスーパーエルニーニョが収束した後、ラニーニャの期間に入っていました。通常であれば、このラニーニャにより海に溜まった余分な熱がリセットされ、地球を一旦クールダウンさせてくれるはずでした。しかし今回のラニーニャはあまりにも力不足。海の表面温度だけが下がり、海底の深い場所や大西洋など他の海域に蓄積された膨大な熱を冷却することはできませんでした。地球の冷却システムはリセットに失敗してしまったのです。冷え切らない海水にさらに次のスーパーエルニーニョの熱が上乗せされる。これが2026年に危惧されている現象です。さらに恐ろしいのは地球温暖化と完全に共振している点です。ただでさえ人間の排出する温室効果ガスによって地球が抱える熱量は限界を迎えているのに、エルニーニョの熱が最短周期で加わることで熱の逃げ場がどこにもなくなってしまうでしょう。日本の上空ではダブル高気圧に覆われ、かつてない猛威を振るうと予測されています。過去の統計も気象システムの常識ももはや通用しない未知の領域へ足を踏み入れようとしているのです。これまで私たちが経験してきた暑い夏の定義は根本から書き換えられることになるかもしれません。ダブル高気圧がもたらす逃げ場のない酷暑。単に暑い夏というレベルにとどまらず、私たちの健康、農作物の価格、そして日常のインフラにまでドミノ倒しのように影響を及ぼしていく恐れがあります。しかし、この未来のシナリオをあらかじめ知っていくことこそが、私たちが取れる最大の防衛策。自然の猛威を止めることはできなくても、そのメカニズムを理解し、あらかじめ備えることはできる。気象の常識が変わるのなら、私たちの意識もまたアップデートしていかなければなりません。2026年、観測史上最大のスーパーエルニーニョが日本にどんな景色をもたらすのか、あなたはどう備えますか？今回の冒険はここまで。また次の冒険でお会いしましょう。